んな化け物をやっつける策がさらにあるのかジョジョ。ああ、たった一つだけ残った策があるぜ。あの足を見ろ。奴は足が細切れになりすぎてまだ完全に回復しきれてねえ。そこが付け目だ。それでたった一つの策とは？こっちも足を使うんだ。足をどうやって？